2026年2月、ブラジルのサンパウロ、ある会計士の男が体験した出来事だ。その夜、男は目を覚ました。しかし、体が動かなかった。指一本、まぶた一枚、何も言うことを聞かない。息だけが、かろうじてできる状態だった。そして、部屋の隅に、それがいた。真っ黒な、人の形をした影。輪郭だけがぼんやりと浮かび上がり、顔はない。ただそこに、立っている。男はパニックになった。叫ぼうとした。しかし声は出ない。体は石のように固まったまま、その影をただ見つめることしかできなかった。翌朝、目が覚めた時、男は、悪夢だった、と自分に言い聞かせた。しかし翌晩も、それは現れた。そして前の夜より、少しだけ、近かった。ベッドの端から、少し内側へ、また次の夜、さらに近く、また次の夜、もっと近く、3週間、毎晩欠かさず、その影は、確実に男へと近づいてきていた。そして、最後の夜、影は、ベッドのすぐ横に立っていた。男の顔に、触れそうなほどの距離で、ゆっくりと、手を、伸ばしてきた。その瞬間、男は完全に覚醒した。体が動いた。叫んだ。部屋の電気をつけた。そこには、誰もいなかった。しかし男は気づいてしまった。3週間で変わっていたのは、影だけではなかった。この話が始まったのは、男のごく普通の日常からだった。次は、その3週間前、何もかもが始まる前の、男の暮らしへと戻ろう。ブラジル、サンパウロ、南米最大の都市、人口は2000万を超え、高層ビルが空を埋め尽くす。眠らない街だ。男の名は、エドアルド、38歳の会計士だった。朝7時に起き、コーヒーを一杯飲む。満員のバスに揺られ、オフィスへ向かう。数字と向き合い、夜8時に帰宅する。その繰り返し、特別なことは、何もない。ごく普通の、サンパウロ市民の暮らしだった。エドアルドは一人暮らしだった。アパートの一室、築20年ほどの、古い建物の3階。窓の外からは、街の雑踏と排気ガスの匂いが漂ってくる。それでも彼は、この部屋が好きだった。静かで、自分だけの空間だったから。2026年4月の初め、彼の会社は、大規模な決算期を迎えていた。残業が続き、帰宅は深夜になることも珍しくなかった。疲れが溜まっていた。それだけは確かだ。ある夜、帰宅したエドアルドは、食事も取らずにベッドへ倒れ込んだ。シャワーさえ浴びる気力もなかった。目を閉じると、すぐに意識が沈んでいく。そんな夜が、1週間ほど続いた。同僚たちは口々に言った。顔色が悪いぞ。と、少し休め。と、しかし彼は笑って首を振った。決算が終われば大丈夫だ。と、その時彼はまだ知らなかった。疲れが積み重なるほど、それが、近づいてくることを、深夜のアパート、閉じたカーテン、暗い天井を見上げるベッドの上、やがてある夜、エドアルドは目を覚ました。いや、正確には、覚めなかった。体が、全く動かなかった。それが最初の夜だった。その夜、最初に異変を感じたのは、音だった。エドアルドは仕事を終え、午前1時頃にベッドへ倒れ込んだ。決算の締め切りまで、あと5日。疲労は骨の髄まで染み込んでいた。目を閉じた瞬間、すぐに意識が沈んでいった。どれほど経っただろうか。低い音が、耳の奥で鳴り始めた。風ではない。街の騒音でもない。何か、内側から響いてくるような、くぐもった振動音だった。エドアルドは寝返りを打とうとした。しかし体が、動かなかった。指先一本、動かせなかった。続いて、匂いがした。焦げたような、古い布が熱されたような、部屋の中にそんなものは何もないはずだった。それでもその匂いは、確かに鼻孔を刺した。そして、寒かった。サンパウロの5月は、まだ夜になると冷える。しかしそれとは違う種類の冷たさだった。布団の中にいるのに、背中だけが、まるで窓を開け放した冬の外気にさらされているかのように、じわりと冷えていった。エドアルドは心の中で叫んだ。起きろ、動け。何も、答えなかった。天井だけが、暗く広がっていた。翌朝、目が覚めた時、体は普通に動いた。匂いも、寒さも、音も、何も残っていなかった。彼は額の汗を拭い、首を振った。疲れのせいだ、と思った。決算が終われば消える、と思った。しかしその夜も、
また同じことが起きた。今度は、何かを、見た気がした。しかし、それを、疲れのせい、と片付けられたのは、最初の夜だけだった。2日目の夜、エドアルドは早めにベッドへ入った。残業を切り上げ、シャワーを浴び、ぬるいハーブティーを飲んだ。できる限り、穏やかに眠ろうとした。意識が沈んでいく感覚は、すぐに来た。そして、また、止まった。体が、動かない。まぶただけが、かろうじて開いている。天井のシミ、壁の影、窓から差し込む街灯のわずかな光、全部が見える。見えるのに、指一本動かせない。昨夜と同じだ、と思った。しかし、昨夜と違うことが、一つあった。部屋の隅に、何かが、いた。ベッドの足元、壁際、暗がりの中に、人の形をした何かが、ただ、立っていた。輪郭だけがある。顔も、手足の細部も、何も判然としない。ただ、人間の形をした、黒い塊が、そこにあった。動いていない。息をしているのかも、わからない。ただ、こちらを、向いていた。エドアルドは叫ぼうとした。声が出ない。喉が、石になったように固まっている。胸の上に見えない重しが乗っているようで、息を吸うだけで精一杯だった。どれくらいの時間が経ったのか、わからない。1分か、10分か、気づいたとき、体は動いていた。飛び起きた。電気をつけた。部屋の隅を見た。何も、いなかった。壁だけがあった。しかし、エドアルドには、わかっていた。見間違いではない。夢でもない。あの形は、確かにそこにあった。そして今夜初めて、それを、見た、のだと、翌朝、彼はその場所を、もう一度だけ確認した。床に、何の痕跡もなかった。それなのに、なぜか、一歩、近づけなかった。次の夜、それは動いた。エドアルドは、その夜もベッドに横になった。眠れなかった。眠りたくなかった。しかし、身体は、正直だった。疲労が、意識を引きずり込んでいく。気がつくと、また、始まっていた。身体が、動かない。天井が、見えている。部屋の空気が、重かった。まるで、誰かが部屋ごと押さえつけているような、そんな重さだった。IMG、視点ショット。天井を見上げるエドアルドの目。天井のシミがゆっくりと動いているように見える。青白い光。そして、気配が、した。いつもと、違った。足元ではなかった。もっと、近かった。ベッドの横、真横に、それはいた。エドアルドは、目だけを動かした。首は動かない。腕も動かない。ただ、眼球だけが、ゆっくりと、横を向いた。そこに、いた。黒い輪郭。人の形。顔がある場所に、二つの、白い点。目だった。目が、あった。それは、エドアルド。見ていた。IMG。極端なクローズアップ。漆黒の人型の顔の部分に浮かぶ二つの白い光点。焦点が合っているような、合っていないような曖昧な描写。何秒、経ったのか、何分、経ったのか、わからなかった。時間の感覚が、消えていた。そして、声が、した。声では、なかった。音でも、なかった。それは、頭の中に、直接、入ってきた。エドアルド。自分の名前だった。確かに、自分の名前が、聞こえた。彼は、悲鳴を上げたかった。しかし、声が出なかった。逃げたかった。しかし、身体が動かなかった。ただ、その白い二つの点が、じっと、こちらを見ていた。知っている。こいつは、俺を、知っている。その瞬間、エドアルドは理解した。これはもう、夢の話ではない。部屋の隅の影でも、ない。これは、何かが、俺に、触れようとしている。翌朝から、それは夜だけの出来事では、なくなった。翌朝から、それは夜だけの出来事では、なくなった。エドアルドは会社に向かう途中、ふと気づいた。地下鉄の窓に映る自分の後ろに、誰かが、立っている気がした。振り返る。誰も、いない。ただの反射だ。そう言い聞かせた。しかし、昼休みにも、それは起きた。給湯室で一人、コーヒーを入れていた時、窓ガラスに映った自分の影が、一瞬だけ、形を変えた。人の輪郭ではなく、もっと細長い、もっと歪んだ何かに、瞬きをすると、もう元に戻っていた。気のせいだ。睡眠不足のせいだ。
そう何度も自分に言い聞かせた。だが、夜になると、言い訳は消えた。その夜もエドアルドはベッドに横たわり、眠るまいと天井を見つめ続けた。しかし人間の体は正直だ。気づいた時には、もう動けなくなっていた。部屋の隅、いつもの位置。影は、そこにいた。だが、何かが違った。影の輪郭が、以前より、はっきりしていた。頭があり、肩があり、細い腕が、垂れ下がっている。まるで、こちらを待ちながら、少しずつ形を固めていくかのように、エドアルドは気づいた。自分は、一人ではない。この部屋に、この日常に、もう何かが、入り込んでいる。夜だけではない。朝も、昼も、どこにいても、それは、そこにいる。見えないだけで、息を飲んだ瞬間、影がゆっくりと首を、こちらに向けた。その正体は、一体、何なのか。エドアルドは翌日、ある人物に連絡を取ることを決めた。翌朝、エドアルドは震える手でスマートフォンを握った。電話をかけた相手は、幼馴染の神父だった。サンパウロ郊外の小さな教会に仕える、ルカスという男だ。子供の頃から、どんな話でも静かに聞いてくれる人物だった。エドアルドは、この3週間で起きたすべてを話した。影のこと、舞を近づいてくること、そして昨夜、手が伸びてきたこと、電話口で、ルカスはしばらく沈黙した。それから、静かにこう言った。エドアルド、お前の祖父は、最近体調を崩していないか。その言葉に、エドアルドは息が止まった。祖父、アウグスト、92歳、3週間前から、入院している。それは、霊ではない。ルカスは続けた。お前に会いたくて、近づこうとしている人間の念だ。エドアルドはすぐに病院へ向かった。病室に入ると、祖父は目を閉じたまま横たわっていた。意識はほとんどなかった。しかし、エドアルドが手を握った瞬間、祖父の指が、わずかに動いた。ゆっくりと、確かめるように、その感触は、あの夜、影が伸ばしてきた手と、まるで同じだった。エドアルドは、声を上げて泣いた。恐怖ではなかった。ずっと怖かったものの正体が、愛だったと知った瞬間の、涙だった。なぜ自分だったのか、それは問うまでもなかった。祖父が最後に会いたかったのは、孫の自分だった。ただ、それだけだった。しかし、これで終わりではなかった。病室を出たエドアルドは、廊下の角に気づいた。あの影が、まだそこにいた。今度は、祖父の病室ではなく、エドアルドの後ろに、立っていた。最後の夜が、近づいていた。病院の廊下は、しんと静まり返っていた。エドアルドの足音だけが、タイルの床に響いていた。祖父の病室を出た直後だった。廊下の角に、視線を向けた瞬間、あの影が、そこにいた。壁に溶け込むように、立っていた。3週間、ずっと追ってきたあの形が、しかし今夜は違った。影は祖父の病室に向いていなかった。エドアルドの背後に、まっすぐ向いていた。心臓が止まるかと思った。足が、動かなかった。振り返れなかった。息を飲んで、ただ立ち尽くしていた。その夜、家に帰ったエドアルドは眠れなかった。当然だった。それでも、疲労が勝った。気づけば、意識が沈んでいた。そして、また、始まった。体が、動かなかった。天井が、視界を塞いでいた。部屋の隅に、気配を感じた。影がいた。ただ、今夜の影は違った。遠くなかった。最初から、すぐそこにいた。ベッドの端でも、足元でもなかった。枕元に、立っていた。顔が、見えた。いや、顔というものが、なかった。黒い霧のような輪郭だけが、そこにあった。それが、ゆっくりと手を伸ばしてきた。エドアルドは叫ぼうとした。声が出なかった。指先が、頬に触れた瞬間、暖かかった。冷たくなかった。人の手のように、暖かかった。意識が弾けるように覚醒した。息を切らして、起き上がった。部屋には誰もいなかった。ただ、スマートフォンが光っていた。画面には、一件の着信履歴が残っていた。病院からだった。祖父が、旅立っていた。エドアルドが目を覚ます。数分前に、震える手で画面を握りしめたとき、ようやく理解した。あの最後の夜、影が触れたぬくもりは、別れの手だったのだと、これで、終わりのはずだった。しかしエドアルドは言っていた。あの夜以来、影は二度と現れなかった。でも、一つだけ、説明できないことが残っている。と、
それ以来、エドアルドは毎朝、祖父のことを思う。目が覚めるたびに、あの夜の感触が蘇る。指先に残った、かすかなぬくもり、夢だったとは、思えなかった。祖父は病院で息を引き取った。エドアルドが目を覚ます。ほんの数分前に、それが偶然だと、片付けることができなかった。影は、別れを告げに来ていたのだ。恐怖だと思っていたものが、実は、愛だったのかもしれない。その事実に気づいたとき、エドアルドは声を上げて泣いた。会計士として、数字と論理の世界に生きてきた男が、初めて理屈では説明できない何かを、ただ受け入れた瞬間だった。あの夜以降、影は二度と現れなかった。眠りの質も、少しずつ戻ってきた。悪夢も、金縛りも、もうない。しかし、一つだけ、どうしても説明がつかないことが残った。祖父が亡くなった日の夜明け、エドアルドの部屋の窓際に、見覚えのない小さなものが置かれていた。祖父がいつも身につけていた、古い指輪だった。病院に預けたはずのものが、なぜそこにあったのか、誰も、答えを知らない。病院のスタッフも、家族も、誰一人として心当たりがなかった。エドアルドはその指輪を今も大切に持ち続けている。怖いとは、思っていない。むしろ、守られているような気がすると、彼は静かに笑った。3週間の恐怖の果てに残ったのは、呪いでも怪異でもなかった。それは、一人の老人が孫に残した、最後の言葉の代わりだったのかもしれない。次の夜、エドアルドはゆっくりと目を閉じた。もう、怖くはなかった。しかしこの話には、まだ続きがある。エドアルドが語った、説明できない一つのこと、その真相を、あなたはどう受け取るだろうか。エドアルドは今でも、時折あの感覚を思い出すという。目が覚める直前の、あの重さ、空気が固まるような、あの静けさ、すべてに説明がついた夜から、もう随分と時間が経った。それでも、闇の中に何かの気配を感じるとき、彼は無意識に、祖父の写真の方へ目をやるそうだ。守られている。そう思うことが、怖さを和らげてくれる。しかし、彼が最後に語った言葉が、私にはずっと引っかかっている。あの影が、手を伸ばした瞬間、俺は確かに、祖父の声を聞いた。録音はない。証拠もない。ただ、彼の目は真剣だった。あなたなら、この話をどう受け取るだろうか。偶然か、それとも、何かが、本当にそこにいたのか。眠れない夜に、ふと思い出してほしい。あなたの部屋の隅に、今夜、何かはいないだろうか。